ます。おはようございます。ということで、今日は4節。はい。4節のニーハム戦です。今年からエグリー加入のクラブになってるんで、はい、まあ、ここはやっぱ前半でも新参者には勝たせないというプライドとはいえ、とはいえだって2連勝してますからね。順位は確実に上やし、はい、まあ、練習試合もやったけど、あの時引き分けやったし、はい、すごいいい試合をしたんですけど、やっぱここは意地で勝ちましょうというところで、はい、僕たちも連勝かかってますし、ホームゲームなんでね、負けられないです。新加入が入ったんで、はい、もう早速呼びますか。じゃあお願いします。よく見る。八王子の時も見たわ。もうはいや、はいや、前回もうキンキンで出とんねん。熱きって真ん中に、真ん中に、はい、ということで簡単な自己紹介をお願いします。ロボガードから今年から加入します。6番の大竹敦樹です。敦樹です。真面目風です。はい、真面目風、この感じでちょっとふざけ出すっていう、そのよく大体いつも割に、あの詐欺の詐欺タイプ、でかいんすよ。身長まずいくつっすか。180。ああ180もある。あ、めっちゃでかいんすよ。腰180です、ね、ポジションはどこになりますか。ポジションは一応多分フィクスをやらせてもらえると思います。まだ分かってない、まだ未定ではあるけど。まだ未定。6番自分で選んだ。いや、選んでないです。決まってた。気づいたら6番でユニフォーム注目されてました。よかったです。まあまあまあ、6番を背負って戦ってくれるで、縁起がいい数字らしい。おいくつですか。今年25です。になります。だから友とかと同じですね。さっきあのカットインで入ってきた子やったと思って、はい、あの、はい、あ、変なマッチョの方、はい、アピールポイントと今日の意気込みを。アピールはポイントある。滑り散らかしてね。プレイスタイルじゃなくてね。そうだ、言葉を発言するけどな。言葉はいっぱい、言葉数はアピールポイントな。そう、打率悪いって言わない。打率はめちゃめちゃ、しかも別にホームランバッターでもないから、ね、そう、打率低いヒッターやから。今日の試合で意気込みだけ。あ、もうとりあえずベンチをあったかく、プレータイムは長くない。そこは自分のできることはしっかり、まあ、チームで、チームのために。あのポンテの動画にも、はい、出てください。いずれ出させます。はい、よろしくお願いします。いや、もうでかっ。え、耳にカメムシついてんかも。だ今こわっ。イヤホンでかっ。お前もろしてるな。やっぱもろしてるわ。そのイヤホンはマジもろ。おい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 、試合前のキャプテンにすることちゃうね。先輩先輩、試合もうゴーもあかんねん。どっちか言うたら試合中やろ。考えろ。突っ込みながら近づいてこんでてください。考えろ。使うんか。使うよ。そう、使うよ。わからん。あの、ミアお笑い嫌いから切るかもしれんけど。俺全部切られてる。俺のやつ全部切られてる。どうすか、今日の意気込みは。まあ、点欲しいな。そろそろね。さすがに。恋しくってない。さすがにやっぱ、ゴール決めてる先輩の代としてはどう？ゴール決めてる先輩の代としては、なんか隣で点欲しいって言ってるやつおるけど、ブーブー言わせながら。まあそうですね、ヘッドダブルタッチしなければ今日は入る。まあな、そこはやってくれると信じて。まあ代も決めるしな、ここ相性いいしな、はい、頼むな。はい、兄さん、兄さん、その片耳だけつけてなんか SP みたいな感じでストレッチしてるんですけど、はい、気分どうですか。いい感じです。いい感じですか。僕もゴール欲しいです。そうや、そうや、そうや、僕もゴールがちょっとそろそろ欲しいです。頑張ります。そろそろね、やっぱコーナーの転がっていた球吹かさへんっていうところが、はい、練習だとあんな今週ちょっといい感じだったね。そうっすよね、試合で出るように。当たりいいっすよね。はい、頑張れよ。頑張ります。ありがとうございます。お疲れ様です。お疲れ様です。まあ、前回、リーグ戦初勝利しまして、
今週今日、はい、ミラクルスマイル戦ですけども、ちょっと意気込みを簡単にお願いします、はい。まあ、前回初勝利することできて、で今日もまたホーム戦ということで、まあ、ミラクルスマイルさん、あの勢いが多分かなりあるチームで、現在まあ2勝もしててっていうところで、まあ、自分たちが まずは勢いに飲まれないっていうところと、まあ、本当に自分たちのやるべきことをしっかりやって、やっぱりチーム全員で一丸となって勝利に向かってやり続けるっていうのが大事なことかなと思います。お疲れ様です。4ゴールお見事でした。すごい大爆発でしたけど、はい、どうでしたか試合の感想を。そうですね、まあ結構早い段階で先制点が取れたので、自分もいい流れに乗れて結果4ゴールで取れたと思います。あの1点目のトーキック気持ちよかったっすね。いやもう最高に気持ちいいです。あのパフォーマンスは、これはこの指回すやつはあれは、いやちょっと決め慣れてなくてとっさに出たのがあれでした。あ、多分今後ともダイはもう得点を量産するつもりでいると思うので、はい、パフォーマンスもぜひ考えておいてください、はい、次戦に向けて意気込みを、はい、まあこれ負けていい試合は1試合もないので、まあ、自分もゴールでチームに勝利に貢献できるように頑張っているので、皆さんもこれから応援よろしくお願いします。大君ありがとうございました。ありがとうございました。よくお疲れ様です。はい、お疲れ様です。浜田戦以来の得点でしたけど、いやなんか久々ゆうやくんっぽい形で決めたところ見たっす。それいいタイミングでね、もともと去年までピクピをやってくれとったアキトさんが入ってくれて、いい具合にあったね。去年からね、結構俺と秋さんの間、そうそうそう、ゆうやくんのゴールパターンってあのイメージっす。でまあ右足もね、うまかったね。あのループうまかったっすね。利き足じゃない方でね、あれは取れんすよ、ね、去年チームで得点王なんでね、確実にチーム内の得点はになってるので。でもね、ダイがね、4点取ってる。えぐいっすね。俺が3じゃけん、まあ、今2じゃけんね。25点取るにはまだまだだね。さあ、チーム内でやっぱこうゴール数を争えるようになると自然と得点も増えていくので。そう、ね、次回の長野戦に向けて意気込みを最後にお願いします。はい、長野戦ではまあまあ毎試合ね、1点は最低限の目標として、とりあえずまあ個人としては得点を取るとこと、絶対に長野浜松この2連戦は勝ち点6をみんなで取れるように頑張ります。頑張りましょう。頑張りましょう。お疲れ様でした。お疲れ様でした。ありがとうございます。え？お疲れ様でした。ガスガスやけど生きてる？声ガスガス男です。ちなみにこのガスガスを治ると期待した、まあ期待に期待をして、あの、このエンディングを全然撮ってなかった、あの試合前っていう次の、そうやな、声が治ったら撮ろうなって言って結局1週間以上この声っていう永久にガスガスやったんで、もう諦めて、はい、もうね、はい、もう次の長野戦が始まるんで、はい、明日には、はい、始まるんで、もう撮っちゃおうということで撮ってます。はい、まあ2週間前ですけど、まあ、あんま喋らしてもあれか、喉がガスガスやからどうでしたかぐらい、はい、一言だけいただいていいですか。一言ですか。とりあえずあの2連勝できてますね。はい、ホームで2連勝できて、まあ勝ち点が1個ずつこう積み上がってるのはチームとしてめちゃめちゃプラスなんで、この勢いのままいきたいです。どうでしたか見てて。後半はほとんど相手がプレーをしてきて、まあね、あの指示することが多かったんじゃないですか、ベンチから。まあそうですね、それで言うとパワープレーはずっとされてる中で、このこっち側のモチベーションって結構難しかったりするというか、ずっと守備でやり続けるっていうのは難しかった中で、やっぱいかにどんだけその雰囲気を落とさずに常にポジティブに、キーパーの俺でさ、やっぱ点入って攻撃ガーっていってる時一番モチベーション上がるしさ、守備してる時間帯ってしんどい時間帯やから、うん、そのモチベーションを、まあ、チーム全体で崩さへんように心がけてた分、あの何やろな、過去一きつかったかな。あ
ああいうのはああいうのでしんどいんやっていうのが経験としてね、うん、もうそれも含めてやっぱ一個成長できたかなっていうところではありますという感じで、まあ今回はそういう感じでしたということがガスガス君が言いましたっていう以上です。頑張っていきましょう